姿を現せ。力が湧き上がってくるようです。行け。かの者の剣となれ。攻撃します。もっと腕を磨かない。おや、これだけいるのにまだ落とせないのですか。まったく使えないものどもですね。なありゃ、貴様また
あの腹心に刺された間抜けな王はどうしました？ディゴス陛下はご健在だ。残念だったな。さすがは王だけあって悪運だけはいいんですね。まだ愚弄するか。ライアス、レティシア。はいランス様。いつでも行けます。目指すは奴の首一つだ。ランス隊突撃。ランス待て。レディ、ここは私にやらせてくれ。帝国軍人としても私個人としても奴だけはこの場で撃たねばならない。もし私が不覚を取ったなら見捨ててくれて構わん。我が敵を撃て。いい断末魔を聞かせてくださいよ。これでもっとレディ様のお役に立てる。闇を照らす聖なる力よ。
行くぞ。としても突破するな。これでどうだ。行きます。邪魔はさせないわ。これ以上はやらせないよ。そう